てみたんですけど、どうでしょう、風がすごいです。もうバリバリオフショアの強い強いオフショアが吹いております。そのおかげですごいなんか面はつるんとして綺麗なんですけど、ちょっとオフショアが強すぎてなんかあんまり押してないようにも見えますね。テイクオフしてしまえば波切れそうなんですけど、乗れるかどうか結構1週間ぐらいサーフィン空いてまして、っていうのがもうずっと波がなくて、本当に久しぶりに今日波が出てきました。それで1週間も何もトレーニングも何もせずにもう散々飲んで食べて節制してましたんで、もう急激に体が重くなりました。だからちょっと今日押してない波だったらテイクオフ心配やなと思ってるんですけど、どうなんでしょう。波数とかちょうど波の大きさとかもちょうど良さそうなんですけどね、あっちもこっちも今日も波がありそうです。最近波が出てきたらもう一面できるような感じで、そんなことない、真ん中はちょっとやりにくいですけど、端と端はすごい最近よくできてます。上コート着てくるの忘れて車あるあるやと思うんですけど、車で移動してたらなんかコートを持って出るの忘れるんですよね。とりあえずちょっとベッド着てあったかくして帰ってみたいと思います。あの辺でちょっとだけやってみます。じゃあ本日もよろしくお願いいたします。参ります。Christmas way.
have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. Come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather around the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day. Merry Christmas to everyone.お疲れ様です。サーフィンやってまいりました。1週間ぶりでした。風やっぱりすごい強かったんですけど、でもあんまりやってる分には影響なくて、風がすごいオフショアでなんかこうテイクオフしにくいとかそんなこともなくて楽しかったです。ずーっと波の中でこのまんまも年末波ないんかなとかちょっと心配してたんですけど、なんか明日、明後日かな、クリスマスなんです。サンタさんのプレゼントかも普段お利口にしてますからね。ちゃんとサンタさんはプレゼント運んできてくれるみたいですよとか言ってまあでもどうせプレゼントくれるならもうちょっと綺麗に乗れるようにとかだんだん贅沢になっていくんですけど、でも本当に良かったです。クリスマス目前になんかすごい楽しい思いができて嬉しいです。年末もこの調子で年末年始も波が上がったらいいんですけどね、どうなんでしょうか。で明日からもう大寒波がやってくるって言ってるんで、すごいもう本当に寒さがずっと居座るみたいなんでそういう意味でも今日やれてよかったです。今日は比較的どころかだいぶお日さん出てからあったかいですね。お日さん出るまでは波チェックの時とかはちょっと前まで雨が降っててすごい寒かったんですけど、開いて入水すると同時ぐらいですごい晴れてきて、風も西風やったんがちょっと南も入ってるのかな、なんか風もあったかくなってきて、これ水温まだまだ20度ありますし、いろんなことが良かったです。今年もうこれでも乗り納めでもいいかなっていうぐらい楽しかったですいやまだもうちょっとやりたいですけど、入れる日は入りたいですけど、ということで本日は以上にしたいと思います。今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。では失礼いたします。Should old acquaintance be forgot and days of old